出ますし、本当に今ライトのポジションの真後ろに飛んだのはもちろんありますね、うん、抜けていきました。先取点はマリーンズ。2番今江2打数2安打先制点を叩き出しました。まあその気持ちがあったケッペルでしょうが、3番井口を迎えています。井口に関しては第1打席シャー返しです。今江はサードベースを回りました。この回2点目、井口にもタイムリーヒットが生まれています。日本球界復帰2年目井口、2-3 から山本さん1球あの低めの金子誠取れなかった。ボールが一番深いところまで行ってしまった。マリーンズ3点目、記録はツーベース、クーラのタイムリーツーベース、3-1、再び2点差。それは十分なレベルですよね。あ、抜けていく、ランナーはサードベースを回った、クロスプレーで、あー、うまく手でホームベースをはたきました。福浦も帰ってきました。ラストバッター岡田にタイムリー、これで3点差、4-1。この辺り踏ん張りきれませんね。ここはあのファイターズサイドはツーベース岡田タイムリー、あー、もう一本出た。さあ今度は西岡がサードベース回った、バックホーム、セーフです。さすがにセーフ。あー、今度は阻止できませんでした。うわー、お互いのチーム執念ですね。まあ今岩本さん、さあそして今日も指名打者7番に福浦が入っています。まず調子がいいことだと思いますね。はい、さあそのバットからライトスタンド、ベテラン福浦の先制ホームラン、ライトスタンドに入りました第6号。ものの見事に捉えました。41歳の木田から34歳の福浦、先制ホームラン。今日もマリーンズ選手で、いや全く練習通りのバッティングですよ。はあ、フリーバッティングであれと同じような当たり連発しましたから、もう2、4試合ですね。ですね、はい、いますけども、ノーツーから打っていきました。サブローの一撃、あー、そのままスタンドに入りました。今日あそこ飛びますね。先ほど打った小屋のと同じようなところにボールが入りました、はい、12号ソロホームラン、1点返しましたマリーンズ。マリーンズこれが通算サブロー100本目のホームラン、メモリアルアーチが札幌ドーム。サブロー選手は今大きな拍手を受けました。261人という場面で打順がトップの西岡。ファイターズ前進守備引きましたよね。はいはい、あ、抜いていった西岡。さあこの回2点目、これで4点差、7-3としました。西岡タイムリー、まあ、結果的にショートゴロになって、ファイターズの、まあ、見えないファインプレーだなと思って、ライトへ、ライトへ入った。今度はマリーンズビッグイニング、井口今日3本目のヒットがスリーラン、第8号。元メジャーリーガー同士の対戦は井口に軍配、1点差、7-6、全く分からなくなりました。いやー、恐れ入りました。井口の一撃、まあ相当今日はマークして 2-3 となってどうか。軽く振っていった、打球は伸びます、見送った、ここまで飛びました。
井口の先制ホームランが出ました札幌ドーム。この3連戦はいずれもマリーンズ選手点第9号。ライトスタンドが揺れます。今晩の解説三山秀勝さんにお願いしていますが、おっしゃる通りでしたね。いや本当にね、昨日の、4打席もそうですし、今日のフリーバッティング、昨日のフリーバッティングずっと見てますけども、はい、もう本当に調子1年にね、2度あるか。さあここまではですから、これは痛烈です。そのままスタンドまで一直線で飛びました。マリーンズ当たっている2人、井口そしてサブロー、今度はサブローのツーラン、八木打たれました。あっという間にレフトスタンド、そのままライナーで突き刺さるように入りました。2点追加、3対0です。ちょっともったいなかったような気がしますね。内へ入ってきた球、井口に打たれた。貴重だ貴重だ追加点、マリーンズ。7回の表に大きな1点が加わりました、4対2。ラッキーセブンのイニングにしましたマリーンズ。1安打、スライダーカーブありですね。抜けました。これは勝利を決定づける形になったか。2点タイムリーツーベース、武田久志、大松に打たれました。今のボールですが、最後ワンスリーから外に、ストライクを取りに行きましたよね、はい、同じボールで。